よし。これ合ってるね。ここも合ってる。俺も前回適当にやったの、大体合ってたのか。前来た時に。これ罠だね。このマーク2個使うんだ。この人っぽいやつ。これで何が起き、どこで何が起きてんだ。ここは開いてないね。とりあえず修理をしたい。生きるようになってる。待って、修理してからだ。よし。足はこれも無理だね。レザー。あ、違う違う。よし、オッケー。Greetings to you. Be more careful. Have some things you might be interested in. これは一応持ってた方がいいね。Pleasure doing business with you. あ、2個いらないか。2個もいらないね。1個売ろう。Adrius, have some things you might be interested in. May it bring you luck. Take care. よし。セーブしよう。
さて、何があるのか。お、どれだ。あ、これにチェックマークがついたのかな。じゃあこれじゃないか。いや、これだ。この地域でオベリスクの魔法の力によって守られていた古い墓を発見した。墓だらけだね。うわ、なんかスケルトンとか出そうな雰囲気が。どうせこれ使っても開かないんでしょう。開かない。罠とかもありそうだね。大理石の床があるということは、どっち行ったらいいんだ。違うエリアに行っちゃう感じ。あ、これあれじゃない。ロイヤル。いや違う、マップがない。あの正門の横かなと思って。あ、で、敵がペタ。こっちまず。あれ、こっちまだかな。先に。こっちじゃないような気がするな。いた。珍しく開いたけど、薬草。これで反対側にぐるっと回ってきたんだ。ここが開けたりはできない。じゃあその先か、やっぱり。開いたからな。一対一ならなんとかなるんだろうけど。なんかゾンビみたいな。動きが遅い。でも硬いね。
ンビだ。ドラウグルみたいな感じ？あ、待って、またカビ。カビ付きのパン。わあ、なんか雰囲気あるな。ここにもある。待って。いや、なくなってきた。あれだけ買ったのに。ウォーターアロー、あんま使いたくないんだけどね。なになに、なんだ、何の音。なんか開ける方法とか。なんだなんだなんだ。あ、レバー。あ、届かない。うわー、でもね、もう、スケルトン読み上がった。なるほど。でも俺、もう嫌だ。やば。魔法めっちゃ強い。隙間、あー、あー、いてしまった。危ない危ない。
なんかそこに宝箱あるのがさ、罠っぽくてね。なんか大事そうに、なんか祭壇の上にアイテムがある。え、これめっちゃ怪しい。ちょっと待って。かけないか。あ、やっぱりな、罠ある。危ない危ない。あ、そして何も入ってない。下に行けるね。なんかいる。さっき倒したやつだ。あ、召喚したスケルトン。待って、なんかラスティーセーバー。いや、うん、そんなに強くない。あ、これやっとこう。スケルトン、お前魔法使うのか。動けない。いた、ちょっと動け。危ない。動けない。かなりの拘束時間長いよこれ。あ、やっと。あー、そっち行かないでください。あ、そうそうそう。ここに。あ。キノコめっちゃ使うね。そろそろ迷い始めたぞ俺。うわ、な、え？わっ。危ない。
に飛ばされた。あ、すぐ。回避する方法ある？ダメだね。ん？どんどんルワープしてたどり。うわ、めっちゃいる。お、またタワーシールドだ。今自分がどこにいるのかがもうわからない。もういけない。で、またここに戻ってきて、こっち側行ってないかな。ああ、なるほど。ここに行くには、あいつる。よし、あいつさえ倒してみれば。あれ、なんか味方も食らってるじゃん、あれ。ゾンビも食らってる。
よし、これで来てないところだね。アメジスト。どっちだ。え、またアップしちゃった。あ、また分かんなくなっちゃった。そうだ。こっちは開かない。見えてたところに届いついたね。これはなんだ。なんかメイスみたいな、うん、メイス。イサンドリー、あ、アーティファクト。もしかして。え。あ、でも弱いな。リサンドリアのアーティファクト。組み合わせればなんたらかんたらみたいになったけど。あ、ダメだね。全部揃った時か。武器としてはちょっと弱いね。戻るには。あ、こっちマーク。うん。あ、つながってるだけだ。危ない。よし、とりあえずこれで OK なのかな。よし、2つ目のアーティファクトゲット。ちょっと全体的に装備がボロボロになってきたな。
修理できないから。うん、まずシューズを取り出して、タワーシード一回預けよう。こっちじゃない。わあ、全部取るんやっちゃった。こうかな。え、この靴に、うん、12、0.9、0.9、11、あ、でもまだ、それでもこっちの方がまだ強いか。なるほど。頭防具とかないか。お、レベルアップ。リーチ1個上げとこう。で、魔法を今から振ってもな、もう遅いもんな。だったらもう剣。はい、では今回はこの辺で終了にしたいと思います。ご視聴ありがとうございました。